こんにちは、みほです。今回はラジオ形式でお送りしたいと思います。というのはですね、私自身発信したい気持ちはあるんですけど、動画として皆さんにお見せできるようなものを作るっていうことがですね、結構ハードルが高いなと思っているんです。なので、顔出しなしで原稿を読んでみたりとか、ハードルを下げてみたりしたんですけど、今回はもっとハードルを下げて音声メインでですね、動画をアップロードしてみようと思ったわけです。それで今回お話しするのは最近気づいたことで、世間的に見ると当たり前のことなのかもしれないんですけど、私にとっては衝撃だったことをお話しします。はい、タイトルに出しているんですけど、 iPhone のテザリング機能についてです。テザリング機能って皆さんご存知ですかね。テザリング機能は Wi-Fi 環境がなくてもスマートフォンが受信している電波を Wi-Fi の電波に変換して周辺の機器に分けることなんです。で、ジェミニが教えてくれました。なので Wi-Fi がなくてもテザリング機能でパソコンもインターネットにつなげるんです。私は今まで自宅に Wi-Fi をつないで光回線じゃないんですけど使っていたんです。自宅には Wi-Fi を設置するのが当たり前だと思ってたので、今住んでいるところに引っ越してからも使ってたんですね。だけど通信が途切れるなって思うこともあって、 YouTube を始めるにあたって通信速度を調べてみたんですね。そしたら大して速いわけでもないことが分かって、パソコンを使う時も iPhone のテザリング機能だけで行ってみようって思ったんですね。それで自宅で使用していた Wi-Fi を解約しました。で、Wi-Fi に接続する前提でロボット掃除機や玄関や寝室の照明、サーキュレーターや猫のご飯が出てくる機械を使っていたんですけど、 Wi-Fi を解約したことで、接続せずに設定を変えることもできず、そのまま使っていたんですね。なんですけど、家にあった無線 LAN の中継機を処分しようと思っていた時に、これって iPhone から中継機に電波を飛ばせば Wi-Fi としてロボット掃除機なんかもつなげるんじゃないかなって思ったんです。で、設定に苦戦しながらやってみました。いざロボット掃除機に接続しようとした時に、中継機の Wi-Fi と並んで iPhone の Wi-Fi も表示されたんですね。頑張ってね、中継機の設定をしたんですけど、自分の iPhone からそのまま電波を飛ばすことができたみたいです。ちょっと遠回りをしたんですけど、テザリング機能でスマート家電も問題なく使用できるんだってことが分かりました。そんなの当たり前じゃんっていうような知識かもしれないんですけど、私にとっては結構衝撃でしたね。テザリングしっぱなしだと iPhone の充電も割と使っちゃうので、ちょっと気になるところではあるんですけど、これでスマート家電のアップデートもできるし、スマート家電ならではのアプリで細かく設定できるっていうことで、これから性能が発揮できるように活用していきたいと思いました。はい、今回はテザリング機能でスマート家電も問題なく使えるっていうことをお話ししてきました。皆さんは自宅に Wi-Fi を設置していますか？もしかしたらなくても問題ないのかもしれません。あとですね、このチャンネルではミニマリストを目指す方への情報発信として運用していきたいと思っているんですけど、どのように発信していくかということについてはこれからまだまだ試行錯誤していくことになると思いますので、温かく見守っていただけると嬉しいです。またチャンネル登録をして応援していただけると嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。